育児パパの一言。赤ちゃんが寝ている時にくしゃみをする時はめちゃくちゃ気を使っています。やっとの思いで赤ちゃんを寝かしつけた時にはもうなるべく物音を立てないように気をつけているんですけど、やっぱり生理現象としてくしゃみはもうどんなに我慢しても出そうな時とかはあるんですけど、くしゃみをしたことで赤ちゃんを起こしてしまって、それで途中で起きた赤ちゃんはすごく機嫌が悪くなって、やっと寝かしつけたのにまた大泣きして苦労するのは親の方になるので、普通の自分の部屋ですけどミッションインポッシブルみたいに物音を立てずにミッションを遂行しています。一緒に頑張りましょう。